バスをご利用いただきましてありがとうございました。次は終点勉強駅、地域密着型質屋さん買取手預かりもまずはご相談ください。駅東口徒歩1分、七の七つ屋藤沢勉強店前でございます。どちらの病院の処方箋も受付、かかりつけ薬局は勉強駅前牧野薬局へどうぞ。牧野薬局へお越しの方はこちらでございます。車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。乗車時にパスもスイカなど交通系 IC カードをタッチされなかったお客様は乗務員へお申し出ください。降りの際は足元にご注意ください。パスもスイカへのチャージは駅や一部のコンビニエンスストアでもお取り扱いしています。警察からのお願いです。自転車が関係する交通事故が多く発生しています。自転車の信号無視や一時停止違反は事故のもとです。自転車も乗れば車の仲間入りを合言葉に交通ルールを守り安全運転に努めましょう。車内事故防止のため扉が開いてから座席をお立ちください。お客様にお願いいたします。バスロータリーや車道を